ゆかチャンネル。今からチェックアウトして、次のホテルに移動しようと思います。はい、その前にインサドンに行ってご飯とカフェしてこようと思います。マユカのおでぎ、暑いから。本当だ。ありがとう。それでは、バイバイ。はい、インサドンを久しぶりに歩いてて、どこに入ろうかなと思って、いろいろインターネットで探さないで見てたんだよね。でここのゴンドゥレーサンパっていうとこに来たんですけど、ゴンドゥレーが好きですごく、だから健康な食事をしようと思います。なんで入れないんですか？今ウェイティングがあってね。そう、誰を待ってるんですか？そう、ユカが来る。そう、京都のユカが来ます。はい、なので今ここで待ち合わせて、まあこういう綺麗い感じで、でここ隣になんかすごいいろんな、ここのねコーヒーショップ、あコーヒーショップっていうかチャッチもいい感じっぽい。いや、여기요지금아시아네저희요거불고기삼박정식3개주세요여기진짜고가유카기타요안녕하세요네이거곤드레응이거곤드레네하이나호이음식이네하이그거가나로모로저댕글슨흥망흥이안에무슨거흥이거진짜흥망흥이仕事世界にね、見ながら、うん、うーん、あっ、あ、シナモンになるってすごいね。ゆかーん、何の感じ。今日は今ご飯食べてカフェに行こうと思ってここに来たんだけど、いつもはさコーヒーショップっていうかカフェに行くじゃん、なんかコーヒーを飲みに。でもやっぱりインサドンに来たらなんかちょっと韓国の伝統的なカフェに行くのもいいかなと思ってここに来ました。ちなみにここは私が結構前から好きなとこで、みんなにね、紹介したいなと思って。そう、伝統のお茶とかあとお餅とかが食べれる場所。はい、行ってみましょう。今日はゆか先生の案内があります。今日結構綺麗ですね。こういう風にお庭もあってさ、床に座るのが不便じゃなかったらこういうちょっと伝統的な場所もあるし、膝痛かったりとかして座るのあれだなっていう人はこっちにあの普通の座る席もあります。中結構広い。ね、これがサンワちゃん、漢方のやつ、はい、でこれを卵を入れるんです。すごい、卵の黄身。そう、うわっ、入った。でこれをよく混ぜて、初めて、飲みます。はい、はい、これ好きなの。期間にめっちゃ
れのねとこ撮っちゃった。バイブレた。今日も最後まで見ていただいてありがとうございました。インスタグラムとツイッターのフォローとチャンネル登録もよろしくお願いします。次の動画で会いましょう。バイバイ。